悲しみの向こう、片柳宏。6月5日。愛されるとは、相手の愛を目で見て確認することはできません。私たちにできるのは、相手を信じ、この人は私を愛してくれていると信じることだけ。私は誰かから愛されているということは、つまり私はその人を信じているということなのです。